松。あれはカラマツ。赤いのが松で黒いのはカラマツ。あそこは鹿の通り道なんだ。え？グランピング場の予定地、鹿の水場なんだ。まあ説明してくれるって言うんだからまずは聞こうや。汚染って言ったって都会の水よりずっと綺麗ですよ。銃声？やりすぎたらバランスが壊れる。